皆さんこんにちは、小場翔です。今回はですね、安藤樹光先生という方が書かれた生まれが9割の時代をどう生きるかというですね、本を今回は僕が読んでみたということで、レビューするほどね、偉そうな言い方はしたくないと思っているんですけれども、感想であるとか、そういったものをね、お話ししていきたいと思います。で、今回ね、紹介する安藤先生の本はですね、実はメインチャンネルで、遺伝に関するね、遺伝とか学力、学歴との関係性や、じゃあね、僕らはそれに対してどう考えているのかというところをお話しするつもりです。おそらくこの動画よりも先に出ると思いますので、そちらを先にご覧いただいた方がいいかなというふうに思います。あくまで今回の話は先生のね研究がどうだとか中身を見てね、例えば遺伝率がこっちは何割であっちは何割でみたいな、そういうことねを言うよりは、実際にね今回はこの本を拝見して読ませていただいた結果ですね、一応受験をねやっている人間としてどういう感想を抱いたかということについてお話をしてみたいと思います。でね、知らない人もしかしたらいるかもしれないので、改めてお伝えすると生まれが9割の世界をどう生きるかという本がですね、先日出版されまして、安藤樹光先生というですね、慶応大学の教授ですね、そちらの方が書かれた本になります。安藤先生はですね、これまでも遺伝に関する本ですね、そういったものを何冊も出版されておりますし、おそらく、ソーセージ法というふうに言うんですけれども、ソーセージ双子ですね、要は、そちらをね、なんていうかな、用いたって言うとなんか人間を用いたみたいなんてよくないんですけど、そういったものを研究対象に、されていて、日本でもね、そういった分野でかなりこう第一人者の方なんじゃないかなというふうに思います。で、僕もね、今までの本も、実はですね、拝見をしていまして、今回はね、改めて新しい本を読んだということで、せっかくなので YouTube で話をさせていただくんですが、そもそも、受験のですね、人間、要は受験屋さんというふうに呼んでしまいますけれども、大学受験とか、高校受験とか、中学受験をやっている、人間はですね、あんまりですね、まず、ビジネス書というものを読まない傾向があります。もちろん読んでる方は読んでるんですけれども、やっぱりですね、僕の感覚なんですけど、参考書とか、教材とかを読む機会が、多いせいか、なかなかその一般書っていう言い方も良くないですね。ビジネス書みたいなものというのをあまり読まなかったり、あとはですね、大学の、先生方が書かれている論文であるとか、論文はちょっとね、難しすぎるからということで、そちらをね、ある程度こう、一般の我々みたいな人間にも、読みやすくしていただいた、書籍、というものを、読む機会というのは意外とですね、ないことが多いかなというふうに思います。実際ですね、僕も、いわゆる、何ですかね、くくってみれば、教育系 YouTuber というか、受験系 YouTuber というか、何にくくられるかわかんないですけども、大学受験をね、発信している人間の一人なんですけれども、僕のね、周囲の人を見ていると、あんまりですね、その遺伝に関して結構研究を深めているというか、その本を読んだりしてね、知識を持っている方っていうのは、そんなに、多くないのかなっていう印象を抱きます。はい。もちろん別に、それをやっていないからといって、ダメだというわけではないんですが、意外とかもしれませんけど、僕はね、すごくそこに興味関心があります。で、なんでかというと、今回の本の内容にも、つながるんですけれども、やっぱりどんなことにも、そもそも遺伝を否定できるかどうか、否定できないと僕は思っているんですね。それはもう当たり前だと思っていて、例えば背の高さとかね、体型とか僕も太ってますけど、そういうものもそうですし、いろんなものってこう親に似るってことはあるわけじゃないですかね。例えばやっぱり運動神経がすごくいい親御さんの、お子さんは運動神経がいい可能性が一般的には高いですし、僕らもね、学校の先生ほどではないけれども、いろんなね生徒さんを拝見していて、その知能指数とかをね、生徒の知能指数を測るみたいなことはしたことはないですけども、やっぱり一般的にね、その学校生活だったりとか部活のこととか、そういう話とかもね、聞いていると、やっぱりね、その親御さんから受け継いでる部分って、お子さんっていろいろあるんだろうなっていうのは、すごく感じていました。で、実際ですね、じゃあこの本の内容についてはね、そのメインチャンネルで話すということだったんで、僕が読んだ感想どうなのかっていうと、やっぱりその遺伝っていうのは、残酷な部分もあるなぁとは思うんです。やっぱり一定程度、その算数的、数学的と言ってもいいのかもしれませんけれども、そういう思考であるとか、やっぱり、あの本の中にはそこまで書かれていませんでしたけど、暗記力、僕らの受験でいう暗記力ですね。それもそうですし、あと一般的な記憶力であるとか、そういったものも、ある程度その遺伝の影響下に、あるんじゃないかと僕は思いますし、あの本を読んでいる限りは、それはね、否定できないことだと思うんですよね。じゃあ実際、どうなのかってことなんですけども、遺伝の影響
があると、まあ、すぐさま何でもかんでもこう否定から入っちゃう人ってどうしてもいると思うんですよね。でもそれってそうではなくて、まあ、僕はやっぱりその人間っていうのはまあ動物なので、やっぱりその親から受け継いだその自分のまあ特徴みたいなものっていうのも、まあ、それぞれの人がまあ大事にまあ生きていくべきだと思うんですよ、うん、でやっぱり例えば僕も思いましたよ。大学生の頃ね、やっぱり思ったのは、やっぱりそのなんか周りの人が見ててさ、うんね、イケメンの友達とかやっぱ羨ましいわけじゃないですか。ね、まあこれも本当浅はかだし、あとは例えばね、僕と同じぐらいね、勉強しているわけもないのに、僕よりもすごく成績が良くてね、東大に受かっちゃうね、高校の時の友達とかもいましたし、やっぱりそういう人を見ていると、やっぱ羨ましいわけですよね。でも、まあ実際じゃあ自分はどうなのかというと、おそらくね、まあ一般的にそのお勉強というものに関して言えば、まあありがたいことにもしかすると、まあ人よりいいね、まあ遺伝子をもらった、遺伝子というかまあ遺伝ですね、をもらってるのかもしれないですよね。うん、それはまあちょっと僕も測ったことがないんでわからないですけれども、まあただ、まあそれはね、まあ多分東大生であるとか、一定以上はね、大学に通うような人であれば、まあ否定できない部分はあるかなっていうふうに思います。ただ、やっぱりね、僕が、まあメインチャンネルでもちょっと言っちゃったんですけど、やっぱり、ね、この本を読んで一番感じたのは、やっぱりね、その自分の人生をどう生きるかっていうことを、やっぱり一人一人がね、しっかりと考える時代に来ているんじゃないかなって、逆にやっぱ思うんですよね。というのは、やっぱりその、何かのね、特別な才能を、まあ、こう、何かな、才能を発揮する人っていうのは、やっぱ必ずいてですね、例えば受験勉強で言えば、もしかしたらですけど、まあ、理算とかに入るのはね、そういう人かもしれないし、例えばね、プロ野球選手になって活躍する人とかね、サッカー選手になって活躍する人とか、ね、ミュージシャンとして大成功する人とかっていうのは、まあ、そういうこう、才能を持ってらっしゃるのかもしれないです。ただ、実際ですね、僕の感覚なんですけども、そこに持っている才能そのものと、やっぱりその、なんていうのかな、自分が、それを開花させられるかどうかっていうのは、やっぱり人それぞれな気がするんですよね。というのも、やっぱり例えば僕、コンサル時代にですね、まあ、とある先輩がいらっしゃいまして、まあ、ちょっとその方の名誉のためにあまり詳しいことは言いませんけど、めちゃくちゃ頭いいんですよ。めちゃくちゃ頭いい。どう考えたって、僕なんかよりも数段頭がいい方で、まあ、論理的思考能力もそうだし、まあ、ちょっとした情報を覚えておくという、まあ、記憶力って言っていいんですかね。そういったものも優れているし、で、やっぱ一度こう、理解したものっていうのを応用する力っていうのもめちゃめちゃ高くて、まあ、僕はね、本当にその方を尊敬していたんだけれども、ただ、まあ、大学受験とかで言うと、まあ、例えば全然、例えば東大とか、早慶とか、旧帝みたいな、そういうところのご出身じゃないんですよね。うん。で、やっぱご本人に聞くと、受験勉強は全然気が向かなかったから、ほとんどやってないみたいなことをおっしゃるわけですよ。うん。まあ、それでも、まあ、それなりにね、まあ、いわゆる、まあ、有名大学ではないですけども、まあ、別にちゃんとね、大学とか卒業されているんですけれども、まあ、ただですね、やっぱそういう方を僕は見て、うん、もしこの方がね、その、本当に大学受験に、まあ、邁進したりとか、受験に興味を持って、戦ったら、もしかしたら本当にね、まあ、東大なんて多分余裕で、もしかしたら理算とか行っちゃうんじゃないかぐらいのことを、まあ、妄想したことがあるんですね。でもやっぱりその方は、自分は興味持てなかったっておっしゃってたんですよ。うん、で、それって、その、なんていうのかな、やっぱ人それぞれだと思うんですよね。自分が持っている力とか、もしかしたら、なんかそういう、まあ、強みみたいなものが、仮に、なんかこう、自分の奥底に眠っていたとしても、やっぱりそれを発揮させられるかどうかっていうのは、一定程度ね、その世界にこう飛び込んでみて、まあ、ある程度努力をする。うん。で、まあ、メインチャンネルでも言ったけれども、ある程度環境も必要で、例えばそれなりの指導者がいるとか、そういうこともまあ、大事だ。そうなんで、まあ、そういった、ね、部分っていうのは、意外に大きいんじゃないかなと思うんですよ。うん。で、その意味で言うと、やっぱり僕はいつも大学受験をするときに思うのは、そもそもね、動画でいつも言ってますけど、まあ、日本の大学ちょっと多すぎるんじゃないってそもそも僕は思っているんです。だし、そんなに、全員が全員その、大学に行かなくてもいいんじゃないのって思うんですよ。まあ、全員は行ってないんですけど、まあ、今5割ぐらいの以上の方はね、何かしら進学されてるんで、まあ、そこまでしなくても、例えばね、高校を例えば出て、例えばもうちょっとね、まあ、職業的なね、まあ、技術的なものを学ぶとか、就職の準備だ、するみたいなことであれば、例えば1年間とか2年間のね、まあ、今って言うとま、ちょっと短大みたいな表現になっちゃうんですけど、なんかそうじゃなくて、なんかその、特別学校ね、みたいなところに、例えば行くとか、うん。で、あんまりその4年間、だからね、勉強する気もないのに行く必要も正直ないし、なんかそこから就職できる道っていうのがもっとどんどん開かれていく方が、まあ、僕はなんかいいのかなっていう気は正直するんですよね。うん、ただ、まあ、今、日本の社会っていうのは、まあ、基本的には4年生大学に進むっていうのが、いわゆる学歴をつかむっていうことであり、で、かつ、まあ、なるべく偏差値のいいところに行っておい、
置くことで、まあその就職だったりとか将来のキャリアがまあ開かれやすいみたいな話だと思うんですよ。で、それも別に、まあね、全くもって全部を否定するつもりはないんですけれども、ただやっぱりその勉強そのものだって、まあ、さっき言ったように、まあやりたい人もいるし、やりたくない人もいるわけですよね。あとはまあやりたいと思ってるけど、なかなか環境がなかったりして、まあね、やってはやめて、やってはやめてみたいになっちゃう人もいれば、うん、まあ一応なんかね、やる気があるみたいなふりはしてるけど、本質的には全然やる気がない人とかもいて、まあいろんな人がいるわけだと思うんですよ。ただやっぱり僕は、やっぱ自分の塾のコンセプトを一番最初に、まあ真剣に取り組む気概がある人に来てほしいっていうふうに、まあ定めたし、ホームページもそう書いてあるんですけど、やっぱりね、自分が考えていたことが間違ってはなかった。別に自分を肯定するわけじゃないんですけど、まあそういうふうに思っていて、やっぱりその、やる気があるってこと自体もね、才能の一つだってことがやっぱり本に書いてあったので、やっぱりやる気があって、まあとにかくまずやってみようっていう方にね、まあサポートできるような、まあ指導をこれからもしていきたいと思うし、まあね、この YouTube に関しても、まあいろんな人が見ててくれて全然いいと思うんですけど、やっぱり心の奥底では、ね、これから受験勉強を頑張りたい人とか、まあね、なんかこう、真剣に自分の将来を考えて大学を選びたい人とか、まあそういう人のね、何かしらサポートになったらいいなとは思います。まあもちろんね、ほんと毎日のように何本も動画を打ち出してるんで、もちろん一部ね、ちょっとこう、クスッと笑えるような内容であるとか、まあちょっとね、関心を引くような動画っていうのも、もちろんどんどん出していくとは思います。うん、ただやっぱり本質的にはそういうところをね、先ほど申し上げたようなところを、まあ狙っていきたいと思っているので、まあね、週に1本とか、まあ2本ぐらいはね、そういうちょっと、あ、なるほどなってこう、まあ勉強になるかわからないですけれども、参考になるぐらいのね、動画はね、これからも出していきたいなというふうに思いました。うん。で、やっぱり、あとはね、僕がもう最後に言いたいことは、やっぱ人それぞれね、人生があるんですよね。本当にそうだと思うんですよ。で、実際に僕なんか、まあ最近ね、ありがたいことにいろんな YouTube の企画とかで、まあいろんなね、経営者の方とお話しさせていただく機会が、まあこれまで以上に増えております。で、いろんな方いらっしゃいまして、まあ比較的ね、僕はどうしても受験業界にいるんで、まあ大学受験で成功した方が比較的多いんですけど、まあただ、そうじゃない方もたくさんいらっしゃって、じゃあそういう方が、ね、全然その経営者としてどうなんだっていうと、全然まあ僕なんかより優秀な人もたくさんいるんですよね。うん、そう考えると、やっぱり大学受験が全てではないとは思うんです。ただ、大学受験で才能を発揮したり、ね、できる人もいるだろうし、大学受験で、まあなんとかね、ちょっとこう一発自分なりに成功体験がしたいっていう人もいるだろうし、で、あとはまあ統計データとしてもね、もちろんその、わかんないです。その遺伝の研究だと、まあ、大学にね、どこに行こうが、まあ、その人のね、まあ、状態次第で将来の年収は変わらんみたいなこと書いてありますけど、まあ、ただ、まあ、どうですかね、僕の感覚とかだと、まあ、少なくとも20代の頃とかはやっぱ就活の影響とかがでかいんで、まあある程度ね、いい会社に入っといた方が、まあいいのかな。まあもちろんね、起業するとかっていうのは置いといて、まあ、もしね、就職するならいい会社に入っといた方がいいということを考えると、まあそれなりにね、まあ大学受験で頑張って、ね、大学でそれなりに経験を積むっていう価値はあるんじゃないかなとは思うんですけどね。うん、ただやっぱり、それも僕の個人的な感覚なんで、まあ統計上こうだって言われたら、まあ何とも言い返せないんですけどね。うん、ただ、まあ一個だけ言えることというのは、じゃあね、統計的にこれが正しいということが分かっています。って言った時に、まあ、それはそれで正しいんですけど、じゃあ目の前のね、一人の生徒さんがいた時に、じゃあそのあなたはね、この統計で言うとあなたはここなんで、もうそれ以外の道はないですよ。なのかって言うと、そんなことはないわけですよね。必ず統計というものには、その外れ値があったりとか、ね、一個の直線、まあ、一個の要は、なんていうかな、なんかロジックだけでは説明しきれない部分ってのは必ず出てくるので、まあ、そういうね、まあ、存在にもしかしたら皆さんがなるかもしれないわけですし、うん、なので、頑張る価値というのは、僕はね、決してないわけではないと思います。はい。まあ、あとは逆に言えばね、まあ、動画で、まあ、メインチャンネルで言ったことなんですけど、まあ、遺伝率っていうのは結局別に、ね、なんかもう変えられないものではなくて、どれだけ変えるのが大変かということなんですよね。うん、そう考えれば、まあ、以前メインチャンネルで言ったように、例えば、体型の遺伝率だったりとか、身長の遺伝率だったりとか、指紋の遺伝率だったりとか、そういうものと比べればね、まあ、学力とか、まあ、知能とかっていうものは、まあ、後から、どちらかといえばまだまだ変えられる、うん、遺伝率のレベルなので、まあ、僕はね、例えば本当に頑張って、自分を変えたいっていう人がいてもおかしくはないかなというふうに思います。なのでね、自分が受験勉強するに、受験勉強サポートするにおいて、まあ遺伝の勉強はね、これからもしていこうと思うし、また新たな発見があって、まあもしかしたら僕はね、なんでこう遺伝に興味があるのかっていうと、もしかしたら何かの勉強の助けになったりとか、ドラスティックになんかこれからの受験勉強を変えるためのヒントになるかもしれないと思っているんですね。うん、もしかしたらですよ、将来はなんかその遺伝子キットみたいなのができて、まあ今も一部ありますけどね、なんかそういう遺伝子取ると、あなたはね、こういう暗記の仕方が、得意ですとね。あなたはこういう暗記の仕方が苦手ですみたいな、そういうものが出たらね、あ、じゃあ、〇〇くんはね、こういうところが得意だから、じゃあとにかくね、赤シートでこうやってやって覚えていこうとかね、〇〇くんは書いた方が覚えられるから、どんどん書いてやっていこうとかね、〇〇くんは絶対音声付きでやった方がいいってなってるから、じゃあ音声でやってみようみたいなことがもし
し分かるんだったら、まあいいよねっていうふうに思っているので、まあそういうこともね、まあそれは本当に僕の、もう本当に、僕がもうね、本当に生きてるか死んでるかくらいまで時間かかるかもしれないですけども、でもなんかそういうものをね、まあ、僕も学びたいと思っているので、もし皆さんもね、何かこうお持ちの情報であったりとか、おすすめの書籍があったら、ぜひ、教えていただければと思います。僕もね、勉強していきたいと思います。はい、というわけで本日の動画は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。